こんにちは。今回は今後価値を持つ暗号通貨を見極める方法について話をしていきます。最近ですね、結構中国の動画を上げてるんですけど、その中で、まあ、中国はねこれからバブル崩壊に、まあ、向かうんじゃないかということをずっと話してるんですけど、その中国バブル崩壊に伴って円安ですよね、今すごい進んでるんですよね。でそれに伴ってビットコインの価格がですね逆相関で上がっていってるというデータがまああるんです。まあ、必ずしもでもその原油安だけが原因ではないと思いますよ。その原油安と同時に他の通貨も安くなってる可能性あるので、そこからの資金がビットコインに流れ込んでる、原だけじゃなくねっていうのは言えるとは思うんですけど、まあ原油安も一つの要因ではないかという説が結構有力なんでしょう。そして今後中国が国際的なネットワークから切り離される、た場合ですね、原って全くまあ価値がなくなるというか、もう存在意義がなくなりますよね。だって中国国内でしか使えないものなので、それをいくら持ってたとしてもんっていうことになるわけですよ。でなったら早くそれを別の資産に変えたいってなった時に、まあ結構まあ有力なのはまあまあ金ですね。まあ金はこれ以前から価格がどんどん上がってますよっていう話はしてます。そしてもう一個がこれまでずっと言ってるですね、暗号通貨ですね。まあクリプトっていうふうに言っておきましょう。ちょっと暗号通貨書くの長いんで、クリプトの方にですね、暗号通貨の方に今後まあマネーが流れ込んでいくっていうことなんですよ。じゃあ今後その暗号通貨市場、仮想通貨市場のボリューム、市場規模がどんどんまあ大きくなっていくんじゃないかっていう流れの中で、じゃあどの暗号通貨がそもそも価値を今後持っていくのかっていう一つのその視点というか、まあこうなんじゃないかっていうあくまでの仮説ですよね、僕のをちょっと今回お話をしたいと思います。でそもそも一般的なその通貨、為替、まあ貨幣ですよね、の価値の源泉っていうのはまあそもそも何かっていうことから話したいんですけど、例えば円とか、ドルとか、まあ、さっき言った元、サウジアラビアの通貨って知ってます？サウジアラビアってリアル、単位がねリアルっていうふうに言うんですけども、まあ、こんなふうにこう世界にはこういろんな通貨がまああるわけですよね。この価値を担保しているものは何かっていうと、簡単ですよね。これはもう国家の信頼ですよ。例えばリアルだったらサウジアラビアという国の信頼によって成り立っている。だからこのリアルを日本円に両替することもできるし、ドルに両替することもまあできるわけですよね。サウジアラビアの空港行ったら普通に両替できますから。であとは例えば円だったら日本っていう国が価値を担保している、ドルだったらアメリカ、ユーロだったら欧州ですよね。まあ、ただ今そのブレグジットがどうとか、欧州が瓦解するみたいな話がどんどん出てきているので、ユーロどんどん安くなってるじゃないですか。まあ、ECB がねひたすらその金融緩和をやってますし、まあ、今後いろんな手を打っていくとは言っているものの、なかなかユーロは高くならない、どんどん安くなっていってるっていうのがまあ現状ですよね。でもう元なんかはもうさっきみたいに典型的にもうアウトな、今後アウトになる通貨ですよね。もう中国の崩壊とともに元は何の価値もなくなりますっていう、まあ未来がちょっと見えてきているような段階です。これが今までの世界のその構造だったんですけど、今この国家というものが通貨の価値を担保するっていうのはちょっともう時代的に合わなくなってきてる、ちょっと古くなってきてるんですよ。でどっちかっていうとその仮想通貨、暗号通貨だったら分散型ですよね。そのブロックチェーンという仕組みによってみんなでお互いが責任を持って管理するとか価値を担保するみたいな仕組みになってるわけです。ピアツーピアの仕組みを使って、ブロックチェーンっていうのはまあ成り立ってるわけですよね。だからそれによって公平性があったりとか、国家が担保するその通貨よりも安心、国によってはね、例えばそのウクライナとか一時期ちょっとやばかったじゃないですか。だからウクライナのマネーが結構ビットコインに流れ込んだっていう話も、あったりするんですよね。そんな風にその一国の体制が揺るぎそうな時っていうのは、そこの通貨よりいやビットコインとかその暗号通貨の全然マシだよねってなって、そっちにマネーが流れるってことがよくある。で今中国にそれが起きてるっていうことなんですけども、じゃあ今後は何が価値を担保していくのかっていうことなんですよ。ここがすごい実は重要なんですね。これはもう当たり前の話なんですけど、通貨っていうものには必ず信頼が必要です。それが通貨たり得る、みんながそこに価値があると思う共同幻想を作るための信頼ですねが必ず必要なんですよ。で今後その信頼というものはどこから生まれてくるのか、ここは結構重要だったりします。実はですね、例えばインターネット、その Google とかの仕組みっていうのは今どういう風になってるかっていうと、一昔前だったらそのみんな
検索をするわけですよね。いろんなワードを、例えば FX 勝ちたいとか、トレード練習方法とかっていうふうに、自分が調べたいキーワードを Google の検索ボックスに入れて、それで検索結果出てきたものをこう見ていくみたいなことをずっとやってきてるわけですよね、みんな。つまりそれが Google の仕組みじゃないですか。そういうふうに、インターネットっていうのは僕らは活用してきたわけですけども、今どういうふうになってるかっていうと、その個人の名前で検索する時代になってきてるんですよ。で、例えば僕の YouTube にしても、三代っていう名前で検索してきてくれる人がめっちゃ多いんですよね。で、これはブログもそうなんですよ。僕のブログにしても三代っていうワードで来てくれる人が圧倒的に多いわけですよね。っていうのは何を意味するかっていうと、もうその信頼の担保っていうのはもうその個人に移っていってるっていうことを意味します、これは。まあ、もちろんインターネットの世界で先駆けとして減少化してるわけですけども、まあ、今後はその通貨の世界においてもその信用が担保されるのはその個人っていうところに移っていく可能性は十分あるなと思ってるんですよね。なので公にこう信頼されてる人が発行する暗号通貨をそのコミュニティ、そこのその人が所属する経済圏では使えるとか、その人のファンの人はその通貨を使うとか、そういうふうなこういろんな小規模なコミュニティで、そこにおける独自の決済通貨みたいなものがどんどん生まれてくるような流れになるのかもしれないということですね。あくまでもこれは仮説なので、そういうのもあり得るよねっていうふうなところで聞いてほしいんですけども、ということで今後はそのいかにその個人の信頼を上げていくかっていうことが、ものすごい重要になってくる時代ですよね。その国家という枠よりも個人ですよね、そっちの方がまあフォーカスされていくっていうことになります。なのでその名前で検索されるっていうのは、実はこれかなり強力な武器になるっていうことなんですよね。その名前で直で人が来てくれるっていうのは、それはもう信頼によってそれは来てくれるわけですので、なのでまあ今後はまあどういうことをやっていくのがおすすめかっていうと、もう個人でどんどん情報発信とかしていった方がいいんですよ。で、それは有名か有名じゃないかとかっていうのは全く関係ないんです。その発信自体が面白い、その人の独自の視点があるとか、その人にしか話せないことがあるってなったら、もうそれがアクセスを集め、そして信頼を生み出していくんですね。あ、この人の発信だったら見たいなって、で、その人を直で検索する人が増えれば増えるほど、 Google はあ、この人は求められている人なんだ、この人は価値がある人間なんだっていうふうに認識をして、その人の露出を増やしていくっていう、そういう今仕組みになっていってるっていうことですね。だからその人がじゃあ発行した通貨に関しては、もちろんそれは価値が担保されやすくなるっていうことになっていくっていう感じですね。そういったですね、その個人の信用信頼っていうものが、まあ、どう今後暗号通貨という結びついていくのかっていうのは、まあ、これは注目しておいた方がいいのかなと思います。そういうニュースも多分今後ポツポツと出てくるんじゃないかなと思います。もちろん企業もあると思います。どこかの企業が発行する暗号通貨、また個人が発行する暗号通貨とか、そういうふうに国っていう大きい単位からもっとちっちゃい単位に移行していくし、直接それを検索する人が増えていくっていう、まあ、そういう流れになっていくんじゃないかなという話でした。またですね、ぜひチャンネル登録と、いいねをしてもらえたら、嬉しいですし、動画のですね最後メルマガ登録できるようになってますので、そっちでも、いろいろインテリジェンスが上がるような話だったりとか、トレードの上達に、直結するような話をいろいろと書いてるので、ぜひそちらも合わせて読んで役立ててもらえたら嬉しいです。